西武池袋線大泉学園駅にやってきたよ。1つ目、東急電鉄5050系。ここ大泉学園は日本のアニメーション発祥の地と言われていて、電車の発車メロディーがアニメ風になっているよ。電車から離れてお歩きください。2つ目、西武鉄道001系ラリュー。3つ目、西武鉄道4万系。4つ目、東急電鉄5050系。5つ目、西武鉄道4万系。2番ホームご注意ください。電車が通過します。危ないですから黄色い電柱ロープの内側までお下がりください。6個目、西武鉄道6000系。
東急電鉄5050系。9個目、西武鉄道6000系。10個目、西武鉄道4万系。まもなく1番ホームに準急。ここまで見てくれてありがとう。チャンネル登録よろしくね。